トイレ？トイレ壊れたんじゃねこれ。違う、こっちだ。空調機器壊れた。そういうことだったことか。ね。もう一息乗るわ。これ空調だね。壊れてる。壊れてる。ご利用いただきましてありがとうございます。18時57分発の湘南新宿ライン、新宿、池袋、大宮方面に参ります。普通列車の5階行きでございます。まもなく出発の時間を迎えます。ご乗車のままでお待ちくださいませ。この先、恵比寿、渋谷、新宿、池袋の順に停車してまいります。